こんにちは。今昼ご飯の時です。皆さんの皆さんの料理の食堂で、寄ります。ここで昼ご飯を食べます。ここはですね、食べ物はパケット。1人は1パケットは3万ルピアです。食べ物はですね、いろいろ豚肉で作ります。とイノシシあれ。この食べ物はイノシシ。豚焼き。これの醤油の豚。これもティノランサ皆さんの伝統的な食べ物です。これも豚肉一緒にと米と一緒に食べて、あれはね、これはね、この魚は鶏か。これから鶏。これはね、スープ。厚木のスープです。豚肉です。これは野菜で、その野菜はパパイヤの葉っぱで作ります。味は苦いです。ね、唐辛子。辛い。皆さんの人はですね、辛い食べ物は大好きです。はい、以上です。ありがとうございます。